ブンブンハロー YouTube、 どうもみそきんです。ヒカキン TV Everyday。 まあみそきん、今のこの風貌とかを見てもらったらわかると思うんやけど、ヒカキンっていう醤油ラーメン作りました。まあやけんね、今日は食レポの方をするのではなく、とても大切な話があります。俺ゼップでライブするために生まれてきたんよね。まああんま信じないかもしれんけど、お母さんが言うんだよね。やけん俺はゼップ人間だよね。ゼップ人間だよね。でもゼップツアーが決まりました。はい、ということで冗談をさておき、今回ゼゼゼフォックスゼップツアー、まあゼップ以外もちょっとあれだけどもね、6カ所なんとライブツアーが決まりました。よく言われるんですよ。もうなんかお前らのライブなんてアーティストレベルじゃねえって、文化祭だ文化祭だみたいなこと言われるんですよ。もう悔しくて、俺らももうアーティストって呼ばれたくて、本当にマジで今回生まれ変わりたいと思って気合を入れたいと思います。ツアータイトルの名前が、お前らは本当の文化祭を見たことあるか、レペゼンによる世界一の文化祭ツアーとなっております。まあ、とはいえね、いきなりここで来いって言ってね、よし行こうなんてね、この動画で、ね、思いはしませんよね。ということで俺が文化祭ツアーの見どころをちょっと伝えたいなと思って。見どころその1、距離がちょうどいい。そう、めちゃめちゃ距離がちょうどいいよ。この前みたいに代々木でめっちゃ遠かったのに、もうこれ1分ぐらいですか、皆さん。で、どれが丸、どれが濃い、全然わかんないってね。かといって近すぎてもね、こんなとこで歌われてみ、こんなとこでジャスバでゴー、ジャスバでゴーされてみ、もうツバも飛びまくりやし、もうパンチも当たるしね。だけどね、近すぎるのも良くないよね。もう全部ちょうどいい。見どころその2、オールスタンディングなんですよ。一人一席こう用意されると、そういうホールツアーとかの盛り上がりが10やとするやんね。オールスタンディングの盛り上がり、5000万。どんくらい違う。もうめちゃくちゃ盛り上がる。日頃の鬱憤、ストレス、もう酒みたい、ギャーってやりたいっていう人はもう絶対にゼップ。そして見どころ3なんやけども、今回はね、いつものレペゼンのライブとはちょっと違います。まあ、6カ所もあるじゃんね。これね、全部行きたいよっていう人おるやんね。そんな人のために、なんと、今回、6公演、全部曲違います。メンバー我々5人いるじゃないですか。各会場に担当がいます。ホイが担当するとこ、銀太が担当するとこ、脇が担当するとこ、丸が担当するところ、はい、全部曲が違うんです。で、じゃあどこの会場で誰が担当するんだって気になるよね、気になるよね。教えません。はい、まだ決めてません。今からメンバーで会ってね、じゃあどこ担当するみたいな話を今から決めます。そして見どころ4、なんと今回レペゼン初の試みをしたいと思いまして、6カ所全部にシークレットスーパースペシャルゲストを呼びたいと思います。なんでこれがシークレットなのってね、どこの会場に誰が来るの教えてほしいと思うやんね。なんでシークレットか教えてあげようか。まだ決まってないから。今からメンバーと会ってね、どこに誰呼ぶみたいな話を今からしたいと思う。で、見どころ5、見どころ5なんやけどもね。見どころ28,096、メンバーが元気。見どころ28,097、なんか俺の肌が綺麗。こんな見どころならみんな行きたくなったと思うじゃんね。まあ、チケット欲しいって、わかるね。で、チケットの販売日、明日。はい、明日です。このチケットね、ファンクラブ先行で、半分以上のチケットはもうすでに売っちゃってるので、明日売られるのは、残り半分のチケットです。なので、皆さん、売り切れになる前に買ってください。ということで、皆さん、明日チケット忘れずに買ってください。以上、みそきんでした。